さあ、今日の競馬は何じゃろうなと。今日は東京のダートの開始ですっけかね。何が来ますか。はい。一回もかけたことないんですけど。はい。病院の食事です。朝食です。ご飯物がカブのお味噌汁。ご飯。ミートボール。空いてた。キャベツの煮浸し。鯛味噌ですね。鯛味噌です。いただいてきます。今日は雪。なんか寒そうです。はい。外出て行かれる方、気をつけていってらっしゃい。